さあ、プラシドね、プラシド、ほう、とりあえずね、強欲な贈り物っていうカードめちゃ強いんですけど、これ相手にデッキからカードを2枚ドローさせるっていうね、このカードを使ってね、相手にコンボパーツを揃えていただくっていうね、これがね、ネタレキ選手権で非常に重要。とりあえず、やべ、発動できないんだ。デュエル3番にしてるんですけど、発動できないんで、ほっとしかないですね。一旦ちょっとコンボパーツが引き切れるまで、相手の動きはね、早送りとかで見ていただくことになるかなと思うんですが、なるほど。とりあえず71でシンクロ召喚していくブラックフェザー、ほう、ブラックフェザードラゴン、なるほどね、はいはい、シグナーリュー、とりあえず、あ、なるほど、ワンチャンのダメージがなくなるとそれうまいね、それうまいね、その使い方うまいね。で、どうするの、ものすごい量の手がなってるけど、支援の感じは、なるほど、これは、自分のモンスターを相手に一旦だけ送りつけるというカード。さあシンクロキラー来た、シンクロキラー、何何これ召喚ムービー出ないのかわいそうだよね。うわー、パクられた。さあ相手を送りつけてパクるってことで、サイキックリフレクター、なるほど、はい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 、なるほどですね、なるほどなるほどなるほど、分かったかもしれない、これ分かったわ、これさ、これさ、無限にさ、あのシンクロ消化してさ、無限に送りつけて無限にパクるんじゃないの、これ実はこれ分かったかもしれないよ、これやばい、これもしかしたらさ、エースモンスター全パクリ入るかもしれない可能性あるよね。やばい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 、やばいこと起きてる、やばいこと起きてる、出た支援の感じやジャイアンじゃん。てか送りつけて返してもらうってどういうことこれ。てかこれワイゼルインフィニティの効果じゃねえや、だってやばいことになるんじゃないこれ。はいはい、でリフレクターね、リフレクターね、なるほどね。でこれでまたシンクロモンスター出すぞ。でもこれ魔法トラップ層埋まりそうで大丈夫これ、それがちょっと心配ですよね。さあ大丈夫なんでしょうかやばっ、マジでジャイアンじゃんまあどういう状態やってるかってちょっとジャイアンで説明すると、おい伸びた、お、このシンクロモンスターお前にやるよ、やっぱ返せっていうことでしょっていうことですよね、結局っていうことってことでいい、やばいこと起きてる。ただね、これこのネタレッキの弱点言っていいですか、あのね、召喚権が増えないから、あのね、長いモンスターを特殊召喚、お前そんなにシンクロ召喚できたんだなこいつシンクロ召喚など俺が滅ぼしてやるとか言いながら、シンクロ召喚、ネクロシンクロ来た、シンクロ召喚滅ぼしてやるとか言いながらさ、お前シンクロ召喚しすぎなんだけど、あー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 、スターダスト来た、スターダスト来て、でワイゼルインフィニティのシンクロモンスター、やばいだろ、やばいやばい、あの後ろのシグナリュー装備カードってか見えねえわかわいそうに、これ後ろのシグナリュー見えたらすごかったんだけどな、やばいってこれ、シグナリュー全部並んだこの盤面、この盤面やばすぎない、どういうこと、出た攻撃名ダッサ、世界一攻撃名ダサいわ、そのステンレススチールスラッシュで、お前その体ステンレスできてんの、システムキッチンかよ。さあヘルカイザー両君ね、リスペクトなど了解了解、俺の勝利の糧とカードを防ぐターンを終了、ヘルカイザー両君珍しいですね、私のターン、何言ってんだろう、ゴレンだとかそっち系かな、分かんないよ、継続魔法、で、強欲のかけらからの継続魔法、とりあえずちょっと一回行き立てますね、魔法発動、この辺は多分早送りですねこいモンスターを攻撃表示で召喚、誰やねん衛星兵マスラー、誰だよお前、ターンを終了する、このカードの戦闘で自分または相手が戦闘ネージを受ける場合、代わりにその数字分だけライフを受ける、なるほどね、なるほどなるほどだわ、なるほど、ルージだわ、一回ちょっとデッキ切れしちゃうんで、ちょっと待っていただいて、ルージタップ使っていく、
俺のターン。さあ、これでタウンに引き切らせることはできる。ゴヨグランクリームをどうぞ。リバースカード、オープン。さあ、デッキ強かったぞ。誰やお前。オイスターマイスター出た。オイスターマイスター、なんだっけこいつ。戦闘破壊され以外の方法でフィールド上から墓地を変えたとき、自分のフィールド上にオイスタートークン1体を特殊召喚する。はっ、はい。ちょ突猛進、衛星兵マッスラーに、闇属性を宣言。なるほどですね。手札から魔法発動、はい、死のマジックボックス。ほう、なるほど。死のマジックボックスでマッスラーをいただける。筋肉、中山筋肉もいただけると。で、ヘルドラゴン、誰だお前。このカードが攻撃したのエンドフェイズに見ますと、このカードを破壊する。フィールドのこのカードが破壊される墓地を変えたとき、自分のフィールド上のモンスター1体をリリースして、このカードを墓地から特殊召喚する。へぇー、オイスタートークンの効果。なるほど、はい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 。で、ヘルドラゴン、はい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 、やばい、無限に蘇ってくる、無限に蘇ってくる、やばい、なんだこの謎のコンボ。謎コンボやめろ。なんだよ謎コンボ。ヘルドラゴン特殊召喚できてて、オイスタートークでトークン出てくる。でマッスラーにぶっ壊されてヘルドラゴン効果でリリースされて、もう一回出てくる。これどうすんの、これ回復して。で戦意物の導き、なるほど。手札のカード1枚除外すると、ああそういうことか、墓地からモンスターを2体特殊召喚できるっていうカードね。はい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 、なるほど。ちょやばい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 、ちょしつこいしつこいしつこい、ちょしつこいしつこ、ヘルドラゴンしつこ、ちょいいわもう。ちょ何回蘇ってくるんだよこいつ、何回蘇ってくるんだよこいつ。何すんのこれ、このあとなんかやばいことできるのか。でもバトルフェイズだぞこれ。ヘルドラゴンの効果発動、はい、ヘルドラゴン効果でまた蘇ってくる。ちょしつこ、うるさいうるさいうるさい、もう黙れよ。どんだけ蘇ってくんだよこいつ、嫌われるぞしつこい男は。しつこ、こいつモンスター効果発動、モンスター消し止め。何回蘇るの、もううるさいわもう。ヘルドラゴン効果、はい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 。でこいつだ、はい、ヘルドラゴン特殊召喚、はいはい、もう一回来る。ちょもうここ、これちょっと一回飛ばしていい、何が起きるの。でヘルドラゴンをリリースされて、はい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 、でライバルアライバル、ちょしつこ、またあれだろ、トークン出るやつだろ、しつこ、何連打すんだよ、何連打すんだよこれ。もう数えてねえけど、これ何連打してんだよこれ。こいつだ、モンスター、やかましいわこいつが、もううるさいわお前と、もう攻撃だ、あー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 エルドラゴンの効果発動、あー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 こいつだ、あーあーあーエルドラゴン、あーあーあーっていうだから、グレンのグレンの炎壁なんだよそれ。自分の墓地のラバルとなってたモンスターを2の数が言えるかと言われて、フォークン出る、なるほど。まだ攻撃すんの、何これ、何をされてるの僕は今、僕は一体何をされてるんでしょうか今。やばどうすんの、いや回復したライフどうすんの、バトルフェーズだけどもうすでに。やばいけど俺に、何もせんのかい。